はい、続きまして、83冬。はい、これはですね、ラーメンのシーンね、3回出てきます。でね、まず1回目のラーメンのシーンはですね、時男と颯太、これがね、2人で三日月食堂に行くんですよ。農村にこう、嫁さんを呼ぶ会みたいなね、若者たちの活動があるんですけども、その中でね、2人でこう、いざこざがあってね、で、三日月食堂に行くんですけども、そこでね、時男がね、颯太にこう、あそこにいい女いるべって言ってね、太鼓をね、こう、教えるんですよね。それを見てね、颯太はね、おお、なかなかいい女だな、みたいな感じでね、本来こう、時男がね、颯ちゃんなんとかしてって言ってね、頼み込むんですけども、颯太をね、しめしめみたいな顔をしてね、自分でね、時男に紹介しないでね、自分でちょっかいかけてやろうみたいなね、そんなずるい顔してましたけどね。ちなみにここはね、シナリオでね、北酒場がかかってるというような指定が書いてまして、実際ドラマの中でもね、北酒場使われてましたね。北の酒場通りには髪の長い女が似合う、ちょっとお人よしがいい、なんていうね、そんな歌詞でしたよね。まあ、それはおそらくね、太鼓のことをね、指してその BGM がね、使われたんだと思いますね。はい、続いてですね、83冬の2回目のラーメンは、その後にですね、颯太が、小吉とね、純をね、出汁にとってね、で、3人でラーメン食べに行くんですよね。うん、ラーメン行くぞ行くぞって言ってね。で、そこでこう、ラーメンね、食べ始めながらね、ガキンチョ2人にね、小遣いを渡してね、お前らラーメン食ったらさっさと帰れって言ってね、送り返すっていうかね、もう追い返すんですよね。まあ、さすが颯太だなって感じするんですけどね。で、この時ね、かかってた曲というのがですね、BGM ね、アミンの松葉がかかってましたね。なんでアミンかかってたのかなって、松葉なのかなっていう風にね、私も思ったんですけど、これもしかすると、まあ、時男がね、そうちゃん、私松葉みたいなね、太鼓なんとかしてくれよと、俺は待ってるよみたいな、そういう意味合いで使われたんだとしたら、これでなかなか秀逸だなと思って私ね、見てました。はい。でね、3回目のラーメンのシーンはですね、そのガキンチョ2人が帰った後にね、まあ、颯太がこう、太鼓を連れてね、今度ね、布部の札幌県に行くんですよね。うん、ラーメン屋の女の子をね、昼休みにね、ラーメン屋に誘うっていうね、さすがの颯太ですけどね。で、実はこの時ね、その、颯太の番の中にね、純と小吉がね、まさか隠れてるとはね、知らないわけですよ、颯太がね。そのね、トランクに忍び込んだ、小吉と純はですね、とんでもないことを聞いちゃうんですよね。小吉のお母さんの緑がね、700万の借金をね、作ってしまって、それをね、五郎さんが被ってしまったと。二人のね、足の動きがね、ピクピクとちょっと動くんですけどね。うん、これね、うまく表現してるなというふうに私感心しましたね。で、実際ね、札幌県ね、着いてから、ラーメンを食べるんですけれども、ここでね、颯太がね、いやでもあんたんとこのじいちゃんは偉いなと、沢田の松吉さんですね、うん、自分のね山を売ってね、その金でね、五郎の借金チャラにしてやれというふうに言ったんだってなって、あんたんのじいちゃんすげえなって言うんですけども、実はこれね、そんなね山なんてもうないと、もうあの人はね借金だらけで、キャバレーの女とね駆け落ちしたんだってことをね、そこでね颯太は知るわけですね。このシーンはね、BGM の指定は、倉本先生は、低く忍び込んでくる中島みゆきって感じで書いてましたかね。実際のね、放送された時は BGM なかったですね。まあ、ちょっとね、シリアスなシーンなので、まあ、ちょっと BGM カットしたのかなっていう気がしますね。で、このね、83冬のラーメンのシーン3回なんですけども、これね、すごい綺麗にね、起承転結ができてるんですよ。倉本先生もね、まあ、ドラマ、本を書くときはね、起承転結を大事にしろっていうことをね、書籍の中で語ってますけどもね、まあ、最初に時男とね、ガチャガチャやりだして、で、三日月に行くっていう、これが起承転結のキーですよね。で、今度ね、ガキンチョ2人誘って、もう1回三日月に行く、これがショーですよね。で、颯太の番の中でね、その700万の借金の話が出てくる。これがね、10ですね。で、最終的に、松吉じいさんはね、そんなお金なんて持ってないと、山なんてないと。これが、ケツになるわけですね。ここでね、綺麗に起承転結ができてるなって、私ね、すごい感心しましたね。
はい、ここが、布部の札幌県という元ラーメン屋さんだった建物ですね。はい、ドアのところにはまだ札幌県の字が残ってますね。まだ見えますね。はい、この階段を上がってラーメン屋さんの中に入っていったわけですね。はい、続いての、ラーメンのシーンがですね、連続テレビドラマの第11回ですね。これね、本当一瞬です。ですね、蒼太が、飲み屋でね、喧嘩をして、その後ね、警察に連れて行かれると、で、取り調べを受けるというシーンでですね、当直の刑事がですね、カップラーメン食べてましたね。はい。それだけなんですけど、まあ、とりあえずこれね見つけちゃったので一応ねちょっとね入れておきますけどもね。これ蟹江敬三さんとね、岩城浩一さんのね、緩急つけたねこのやり取りがね非常に痛快なシーンなんですけどね。でここでかかってた BGM ですね、勝彩さんの、恋あざみかかってましたね、うん、非常にヒットした曲ですけども、これがね、歌の歌詞としてはね、まあ、飲み屋で働く女性がね、実らぬ恋をね歌った歌なんですけどもね、うん、まあ、まるでね小ごのことを歌ったような曲なんですけど、でこれね蟹江デカがね入ってくる時にねテレビを見て一言お今日はなんだはっちゃんかなんてね言ってたんですけどね。でそのテレビから流れてたのがですね、これ東八郎さんがね歌ってたんですよね、恋あざみをね。バカ殿のね初代 G ですよ。はい、アズマックスのお父ちゃんって言ったら分かりますかね。うん、でねこれ多分番組ねフジテレビ系列のねオールスター家族対抗歌合戦ね、この番組がねテレビから流れてたんじゃないかなと思うんですけどね。おそらくなんですが、まあ、恋あざみの歌詞がねなんかちょっと意味を持たせたというよりはちょうどね日曜日の夜のね番組でしたんでね、まあ、日曜の夜に起きた出来事っていうのを印象付けるためにこの番組が使われたんじゃないかなというふうに私は思いましたね。というわけで連続第11回のラーメンが出てくるシーンでした。はい、ではラーメン特集の最後ですね。はい、これがですね連続テレビドラマの第8話、はい、出てくるのはですね蒼太とつららちゃんですね。で、場所はですね、これ、まだね、特定されてないです。はい、実際の食堂だったのか、スタジオだったのかというのがちょっとわからないんですけれども、ゆきこがね、マフラー抱えてね、東京行きましたよね。うん、遺跡のね、ところに行って、で、そのね、マフラーは受け取らなかったと。ということで、ゆきこが電車に乗り込んでっていうシーンのその次にですね、布部駅にこう汽車が入ってきてね、で、ゆきこが帰ってくるんじゃないかってことでね、蒼太が布部駅で待ってるっていうシーンでしたね。でもね、ゆきこが降りてこなかったんで、まあ蒼太はね、諦めて、布部駅をね、出るんですけれども、そこでね、つららちゃんがですねニコッと笑ってこう駅の外で待ってるんですよね。うん、このつららちゃんねもうなんとも可愛いですね。はい、まあ、切なさもありつつこう悲しいんだけどニコッと笑うっていうところがねつららちゃん泣かせますよね。でその後ね2人で、その食堂に入ってラーメンを食べるという流れになってました。この時ね、かかってた、曲、これですね、まあシナリオでは歌謡曲が流れてるということになってましたけども、かかっていた曲はですね、五木ひろしの、幸せ探してという曲がね、かかってましたね。で、このラーメン食べるシーンなんですけれども、事実上ね、蒼太がね、つららにね、プロポーズをするんですよね。うん。つららちゃんが、こう、私、旭川に出ると、先輩と一緒にこう働くんだと、蒼太に告げるんですけども、蒼太はね、お前、そんなこと言ったって、お前、キャバレーで働くのかみたいなね、旭川なんて行くなと、俺の親父もおふくろも待ってるんだって言うんですけどもね、つららちゃんはそこで、だって蒼ちゃん待ってないじゃないって言いながらね、こうラーメンをね、悲しそうに食べるんですよね。でもね、そこで蒼太が、まあ、一緒になるべって言うんですよね。うん、それに対してつららちゃんをね嘘だって言いながらねこう判別をかきながらねこうラーメン食べるんですよね。うん、でもね蒼太が嘘でないって言ってね、まあ、早く食えって言ってね
こうちょっと乱暴に言うんですけども、それでねつられちゃんね少し笑顔が戻ってね、うんって言ってこう丼に口つけてねズルズルズルってラーメン食うんですよね。あれがねなんともこう素朴な女の子っていうかね、本当に結婚できるんだっていうね、喜びを表してたという感じがしますね。で、さっきのね五木ひろしのね幸せ探してなんですけども、これ皆さんねぜひね歌詞検索してね全部読んでほしいなと思うんですけどもね、俺に一生を捧げてくれる可愛い女を探していたんだよみたいな歌詞でしたね。あとね、綺麗な花と言われるよりも、お前のような素直な花がいいみたいな、まあ綺麗な花というのはねユキコのことを言ったと思うんですけどもね、BGM でねさりげなく流してるっていうのがねこれね本当すごいなと思いますよね。ここまで考えてねもう緻密にこう作り込まれたドラマってね今あるんだろうかってね、本当に倉本先生のシナリオですにはですねもうね感服いたしますね。このねつららとソータが入った、食堂なんですけれども、これね非常によく似た建物がね布部駅の近くにあるんですよね。私も前から気になってたんですけど、ちょっとねまあフラのせっかく行くんで今日はちょっとそこにも寄ってみたいと思ってますよ。はい、ちょっとね布部駅方面に来ました。先ほど言ってたねソータとつららちゃんがね、入った食堂にそっくりの、民家があるんですよね。はい、ここのね左手なんですけどね、ちょっと雪山ありますけどこちらのお家なんですよね。ちょっと駅まで行ってみますよ。はい、布部の駅です。はい、こちら布部駅近くの、とある民家なんですが、ソータがつららちゃんに対して結婚するべというふうに話をしたね食堂に非常によく似てるんですよね。ちょっとね入り口の屋根の形が変わってるんですけども、ここはちょっと改修したのかなっていう気がするんですが、入り口とあとね窓の形も非常によく似てます。で、ラッキーなことにですねちょうどねここの住民の方とですねお話しすることができまして、でちょっと聞いたんですけど、ここの方がですね、1年半ほど前に住み始めたということで、ちょっと過去の経緯とかはね、ちょっとご存知ないということなんですけど、内地からね、移住された方らしくて、富良野に憧れて、ここにね、住むようになったというお話、とてもいい話をね、聞くことができました。はい。もしね、ここがその場所だったというのがね、もし特定できましたらね、ちょっと連絡いただけることになったので、非常に楽しみにしております。どうもね、ご協力いただいて、お話ね、付き合っていただいて、ありがとうございました。はい、ということで、長々と喋ってきましたが、北の国から誰も語らないラーメン特集ということでね、一つね、まあ、ラーメンっていうね、切り口でね、こう、ドラマを見てもね、いろんな、喜怒哀楽が描かれているドラマだなという気がしましたね。まあその中でもね、こう割と辛いねラーメンのシーンが多い中で、つららちゃんとソータのねラーメンのシーンはね非常にこう心がね温まるというかね、一番ね私も大好きなラーメンのシーンなんですけどね。はい、皆さんもねこの寒い冬を乗り切るためにラーメン食べて、北の国から見てですねぜひ温まってください。はい、ということでまた動画作ったらアップしたいと思いますよ。はい、それでは皆さん次の動画までバイバイ、またねー。